皆さんこんにちは。動画見に来てくれてありがとうございます。今回も青にオンライン転生したらスライムだった件始めていきたいと思います。さあ3回やっていくぜ。2回であれだけボコボコにされたからね、3回いかがなものか。さあ床スイッチを攻略しながら鍵をゲット、鬼に注意しながら扉を脱出しよう。ということで下の爆弾は何があるのかな、明智くん。爆弾を移動させなくちゃいけないってことかな。でしかも3つあるね。でこういうのって大抵横に動かしちゃいけないもんなんですけど、どうだかね。でこ銅像はこうじゃといけないから、多分あそこがね、あれだよね、脱出経路になってって、であそこを開かないときっとできないパティンですね。さああっち行ってって行ってって、ここは下までやって大丈夫。これで1個、2個。押してって、1、2、3、4と、OK。これで OK。で、ここは一応回避ポイントにもなるね。で、このギミックをやりつつ、青2から逃げていくって感じかな。また厄介だね。そしてここのステージ、なんかうっすらと覚えがあるような気がしないでもないのは気のせいか、視聴者の皆さん。さあ、やって、やってくぞ。どうだ？あ、1体目のレア王に出現。俺の記憶だと、この青にそんな動き、早かったわけではなさそうな気がするけど。どうですか？そろそろスライムもね、レベル10ぐらいまで上がってきてね、体当たり以外にメラぐらい覚えるんじゃないですか？メラ覚えたっけ？スライムって。一応ちょっと経路だけ確認しておくか。どんな、ギミックがあるのか。お、これはこっちか。全部仕掛けは一緒だね。配置がちょっと変わった？配置がちょっと、なんつうんですか、変わっただけで、そこまで変わらない。ここでこういってって、こう、オッケー。こう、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 こう。で、青鬼の足音がどんどん近づいてきてるぞ。さあ、来いよ。かかってこいよ。来るか？でも、来る気配ないけど大丈夫か？多分どっかスイッチを開けてないから来ないんだよね、きっとね。多分あそこの巡回のあいつもそうだと思うけど、多分何かしらの扉を開けないと出てこないんだと思うんだよね。さて、だからやってると思うんだけど、どうだ？いきなりバッて来ちゃう？もしかして。こんだけ時間使ったのに？いきなり来ちゃうパチャン？マジで？ちょっと構えとこうか。いつどっから来てもおかしくないように。そしてあと、上に行こうかな。ここが出口でそうなってるのか。なるほど。OK。実に面白い。相手にとって不足なしと言えるだろう。さあ、やってくれたまえ。さあ、行こう。一つぶっ壊しておきたいかな。二つだね。そうだね。ああ、どうした。ああ、やばい。こんなんでやるのは、うわあ、ボンミス。はい、オッケー。四つ目まで戻ってきたよ。さあ、全部やってって、でね、下の方にも、氷で壊すステージが3つあって、で、それを、そこにも、鬼が1匹いたから、ちょっとそいつは避けなきゃいけないので、1個ずつ、こっちを、上下を1個ずつにして、いきたいと思います。さっきはね、なんで、なんかコントロールのミスで、横行っちゃ、逸れちゃったんで、ちょっとあれなんですけど、で、1体は多分逃げ切れるから、左回りに行っとけばね、ここですよ、ここ。ここね、3つあったんですけども、あらかじめもう壊しちゃいました。それで、まっすぐ行って、最後の仮面をゲッチューしたい。さあ、行くぞ。この爆弾でこいつ、吹っ飛ばねえかな。それぐらいあってもいいよね、威力的にね。さあ、レッツゴー。さあ、かかってこい。お前なんか楽勝なんだよ。俺はもうレベル10だぜ。さあ、やってって。おっと、青木が出てきた。こっからで。まあ、一周しましょう。10秒ぐらいね、耐えられるから。オッケー。いよいよ。で、こっからどっち回りで来る？オッケー。いいタイミング。いいリズムだね。いいよ。で、ここが一周使えるから。で、ここは来られないうちにさっさと行く。
で、こいつらを超えていかないと、いけないんだけども、ここは2匹いるぞ。さあ、気をつけろ。だが、俺の青鬼オンラインで逃げ切った腕なら余裕さ。みんな見てろよ。あと、ここは挟まれたらまずいね。オッケー、もうこれでオッケーでーす。こっから上から降ってこない限りはもうオッケーだ、みんな。ありがとう。今まで見てくれてありがとう。俺はついにクリア。まだ3回だけどね。あっけ、3回クリア。3回がね、意外と軽い。お手軽よ。2回がどれほど手こずったことか。なんだったんだ、2回。3回も終わったぞ。残り4、5。楽しみですね。さあ、本当に3回がこれだけ1回軽く、割と簡単にクリアできちゃったら4回、5回心配だな。5回えげつないことなんのかな、どうだろう。ではね、その動画も追って、どんどん投稿していくので、ぜひまた見に来てください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。